じゃあ、あおちゃんのはい。個性は一体何ですか？私の個性は、髪の毛で人がさせます。一番個性っぽいの来た。すごいヒロアカの世界みたい。もし、本当にちょっとマジですか？刺さるかなちょっと、でもね、今ね、柔らかいタイプの、トリートメント使ってるから、ほんといい髪質してるよね。すごいあおちゃんねツヤツヤな。いや、ほんと、天パの俺からしたら羨ましい。のびこさんテンパなんですか？テンパパーマかけてると思いました。テンパ。